扉を開くとき、閉まるときには手荷物などが重ならないようご注意ください。続いて皆様にお願いいたします。安全確保のため走行中やむを得ず急停車することがあります。走行中は通り道や手すりをお待ちいただくなど事故防止にご協力をお願いいたします。